Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
先ほどね、次の曲はですね、ハワイのタヒチに行きまして、この楽器皆さんご存知でしょうか、タヒチオンバージョンというね、この時と本当にタヒチっていうのが存在するんですけれども、結構ファラーメというね、曲をですね、次のタヒチオンバージョンと一緒にお聴きしたいと思います。
「
す。